したスピードの今井絵理子さん、今井絵理子参議院議員って言わなくちゃいけないんですね。はい、はい、もう候補じゃないんです。参議院の今井絵理子、今井絵理子が手話を交えて多分応援の弁を語ってくれるんではないかな、そのように思っております。それでは今井絵理子参議院議員、よろしくお願いいたします。ただいまご紹介いただきました今井絵理子と申します。ありがとうございます。今日はここ池袋にて増田寛也候補の応援に駆けつけてまいりました。今日はたくさんの方々が足をお止めいただき、そして嬉しいですね、高校生かな、高校生の子たちもこうやって聞いてくださって本当にありがたいなと思ってます。まず私自身7月10日参議院選挙で皆さんの応援のおかげで初当選させていただくこととなりました。本当に池袋の皆さんありがとうございました。ありがとうございました。今日はですね、7月31日都知事選があります。東京の顔を決める大事な選挙です。皆さんは18歳かな、16歳、じゃあ2年後ですね。18歳19歳も投票できる、またこの都知事選挙、私自身新人ではございますが、本当におこがましい限り、もう大先輩でもあります。人生において、政治においての大先輩であります増田寛也候補の応援させていただくこととなりました。私も一都民です。その中で私自身、これからの東京はどうなっていくのか、またオリンピックパラリンピックに向けての成功、それはやはり実績のある増田さんを応援したい、そう思っております。パラリンピックに向けては私今井絵理子、障害者のサポート支援、増田さんと手を携えながら頑張っていきたい、そう思っております。どうか足を止めて耳を傾けてくださった皆さん、東京都知事、今までいろいろありました。テレビで見ていても残念だなって思うこともたくさんありました。誰を信じていいのかわからない、そう思う時もありました。しかし私はそれでも信じたいんです。増田さんを信じたい。増田さん、これからの東京、きちんと東京の未来、そしてオリンピック・パラリンピックの成功へ向けて約束できますか？信じてもいいですか？やります。信じてください。信じてください。必ずやり遂げます。信じられる候補、増田寛也候補にぜひ皆さん一緒に夢のある、そして希望のある東京を作っていきましょう。どうぞ皆さん、増田寛也候補、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。今井絵理子参議院議員の本当に心の温まる応援の弁でございました。また司会者の要望に応えて手話でも皆さんにお訴えをしていただきました。
増田博也さんには多くの仲間がおります。その仲間の中でこの選挙戦戦ってまいりますので、ぜひとも皆さん一人でも多くのご支援の輪を広げていただきたくお願いいたします。それではお待ちかねいたしました候補者本人から皆様にお訴えがございます。ぜひ増田博也の実直なお訴えを聞いていただき、投票日には増田博也とお書きいただきたくお願いするところでございます。それでは候補者本人増田博也候補者、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。池袋駅前にお集まりの皆様方、都知事選挙に立候補いたしました増田博也です。今の都政の混迷、これを終止符を打ちたい。そして山積する課題を一つ一つ前に進めていきたい。課題の解消に責任を持って取り組んでいきたい、このように思います。今東京にはこの不安の解消を図ります。一つ目は子育ての不安の解消、二つ目は高齢化社会の不安の解消、そして三つ目は防災、首都直下地震の不安の解消です。子育て、待機児童が8500人という数字になっています。でもそんなもんじゃないですよね。おそらくもっと3倍も4倍もいらっしゃる。皆さん大変そのにお困りになってる、苦しんでる。私は知事に就任しましたら1ヶ月以内に待機児童解消緊急プログラムを作ります。そして国、地元、区市町村のしっかりとした連携のもと、おそらく予算も足りないでしょう。都が補正予算を編成して、さらに予算を追加して、この待機児童の解消に全力を挙げて取り組みます。このように一歩一歩確実に行政を前に進めていく。これでないと都政に対する不安の信頼感の喪失、不安の解消はできません。高齢化問題、これから10年以内に75歳以上の方50万人も増えるんです。施設も、それからそこで働く人の数も足りませんよ。それを改善する、そして地域でもっとそうした人たちを迎え入れるような体制を作る。首都直下地震、私は3年前までこの対策検討委員会の責任者として実行プランを作ってきました。そしてその後もずっとこの問題に関わって、今それぞれの地域で対策が取られています。しかし正直なところ、まだまだやらなければいけないことがある。この首都直下地震が起きると、おそらく帰宅困難の方があふれ返ってしまう。皆様方はこの時どうするんですか。ビルのロビーや中で一時的に避難をするようなことをしなければいけない。まだまだそうした働き方が不十分です。そして木造密集地、火が出て、そして家屋が倒壊すると61万トンの被害が出るんです。こうしたことに対してもっと災害に強い、ハードに強い、そしてソフト対策も丁寧にやっていく必要があります。オリンピック・パラリンピック2020年、4年後と言いますが、もうあっという間です。お尻が切られている。しかしまだまだ準備が進んでいません。簡素で、そして復興五輪という原点に立って、このオリンピック、日本に招致が決まった時のあの夢と感動、それをもう一度呼び起こす必要がある。世界にその夢と希望と、そしてあの感動をお届けするような、そのことが大事です。若者、ボランティアの方々、そして障害をお持ちの方もみんなそこに参加して、
そして自分たちが楽しむ、その喜びがあふれ返るようなオリンピックにする。ありがとうございます。簡素な体制、そして都民の負担を最小限にしながら、このオリンピック準備を確実に進めていきます。この池袋はサビ産業が本当に栄えています。でもどうでしょう、今働き手、人手不足で皆さん大変困って、人口減少が出生率が低いこの池袋周辺、マンションもワンルームが多くて、なかなか結婚されて所帯を構えようとするとよそに出てってしまう。今区長さんと話をして、こうしたワンルームのマンションをではこういう2つをつなげて所帯用に改造するようなこと、いろんなアイデアが出てきてます。私は都政を混乱させるんではなくて、こうした問題に丁寧に一つ一つ区と連携をして解決策を導き出していく。今はそういうことが一番大切だと思います。2020年のエネルギーをその後の都のグランドデザインに広げていく、グランドデザイン作りの中に反映させていく。まだまだ女性活躍としても足りません。都庁の幹部に女性職員が少ないんです。私は就任したら実力のある人をどんどん登用して、女性の意見が都政の中に的確に反映される。それだけじゃなく、街に出てこうしていっぱい歩いてらっしゃる、通行してらっしゃる若い人たち、女性の方がきちんと耳を傾けて都政にそれを実現すると、これをお約束します。東京生まれ、東京育ち、私のふるさとはこの東京です。しかし岩手県知事として、あるいは総務大臣として違う立場からこの東京を見てきました。外から見えるその視点で処方箋を描き、東京と地方がお互いに共存共栄、共に栄え上がるような、そういう世界に輝く東京の誇りを取り戻さないといけないんです。東京が輝くことが、さらに地方にもその力がつながっていくような、そういうモデル作りをする。そうして日本全体をもっともっと力強い日本にしていきます。この17日間、もうすでに1日が過ぎました。残り16日間です。大変短い選挙戦です。私はビジョンを出して、そしてそれを確実に実行していきたい。都知事になるなんていうことを目的にしているわけではないんです。都知事になるんではなくて、都知事になった後、何を実行するのか、何を成果として都民の皆さん方に解消するか、その一点でこれからしっかりと先頭に立って頑張っていきます。この池袋駅前にお集まりの皆さん方、東口の方で大変お騒がせしました。しかし31日、私の選挙、ぜひとも皆様方の温かいご支援を賜りますように、この壇上から大変失礼でございますが、してお願い申し上げて、私の決意表明とさせていただきます。どうぞよろしくお願い申し上げます。はい、今皆さん話聞いていただいてお分かりのように、政策もしっかりしてる、もっともっと話を聞けば必ずや増田寛也さんしかいないと